石野陽三の維新陽気武道ナンバー241、242、243で、武道の理論的なことを説明しておきました。理論的なことを説明だけではよくわからないと思いますんで、それに続くナンバー244、245、246で、その実技で紹介しておきました。したがってこれを分かっていただこうとすれば、ぜひ241、242、243、これは口頭説明、それの実技説明が244、245、246で両方合わせてみてください。ところで今日はやはり、これから口頭だけで武道の理論説明をしたいと思います。またこれを実技説明を別途やりますんで、これも合わせて両方聞いてみていただければよくわかると思います。まず今日は誘いの話、誘いの話については244、245、246でもうすでに実技説明をしておきました。武道で誘い、これは初心者には難しい。1年や2年や3年武道をやっている、その程度ではこれは非常に難しくて、かなり練習した後ですけれど、武道には誘いというのがあります。これは誘いをかけて相手をこちらの意のままに動かす、あるいは誘いをかけて相手に錯覚を起こさす、あるいは誘いをかけて相手にある動きを起こさす、そういうふうなかなり高度なテクニックなんで、これはかなり練習をした上で誘いを実技としてやっていただきたいと思います。これはこの間の244か5か6か忘れましたけれど、どっかに入れておきましたので、ぜひ見てください。今日は次に怒るを打つ、あるいは尽きるを打つということを話したいと思います。怒るを打つ、これはあなた相手の心に何かしようという動きが出た時に、まあ理屈から言うたら、人が何かしようということを決心した直後に行動に移ります。すなわち最初は心の動き、その次は体の動きです。その心の動き、例えばこの段階でパッと攻撃をかける、まあ線の線を取ると言うたらいいですから、カウンターなんかもボクシングの一種の怒るを打つかもわかりません。相手に先んじて相手を打つ、攻撃する、この先んじて
起こるを、動作が起こる瞬間ぐらいを打つ。起こってしばらく経ってやったら遅い。起こるを打つ。心が起こるのを打つのも、動き始めるのを打つのも起こるを打つ。動作が動き始める段階で打つのも起こるを打つ。要するに線を取る。これ非常に昔から大切なんですね。この線を取るためにはかなり練習しとかんと難しい。意識的に線を取れる、まあ無意識に線を取るのもいいと思います。線を取る、これがいいと思いますね。それから次、終わるを打つ。終わるを打つ。何かの動きの後に動くときは必ず終わりがあります。無限に続くものではありません。動きを起こる、終わりを打つ、あるいはとどまるを打つ、動きが止まるところを打つ。これは例えばよく動画なんかで見るけれど、皆さん一本突き、一本打ち、一本打ってそこで止まっている、一本ついてそこで止まっている、次々と打っていくんではなしに、次々と打つ、突くんではなしに、一本打ったら止まっている、あれ典型的に終わりを打つ、止まるを打つですね。止まったところで、動きが止まったところで、そこでほんの短い間だろうけれども、じっとしているもんだから技がかけやすい。その例えばついてきたら止まっている、止まっているところを掴んで投げるとかやってますね。これ典型的な止まるを打つ、終わりを打つです。そういうふうに、攻撃側から見れば止まったらダメです。連続連続連続、常に柔らかく速く止まることなく攻撃を続ける、これが大切ですし、攻撃を受ける側から言うたら止まるところを狙えばいいんですね。ただ私言いたいけれど、逃げて逃げて逃げて、あるいは防御して防御して防御して最後に止まるところを打つ、これは反対です。逃げて逃げて逃げてとか、守って守って守ってやっているうちそのうち破れます。そういう意味で終わりを打つ、止まるを打つと言うているのではありませんけれど、相手の動きが止まるときは一つのチャンスなんで、このチャンスを逃さないようにしてほしいという意味ですね。これが、私の言う止まるを打つ、終わりを打つということです。これも、まあ、大抵の素人さんはついたら一本突きで終わり、打ったら一本打ちで終わりなんで、これを終わりを打つとか突きるを打つとか止まるを打つとか言います。まあ、普通は武道家とスキルを打つと言いますね。こういうふうにスキルを打つ、怒るを打つということが非常に大切です。
しかしこの間も言ったようにやっぱり怒ろうとにしても尽きろうとにしても精神的に技術的に余裕がなかったらいかんですね。実力がなかったらいかんですね。もうこわごわやっている、技も勉強していない、そんな段階で大体終わりを打つ、尽きるを打つというても無理です。これやっぱり前の誘いにしても今回の怒るを打つ、尽きるを打つにしてもかなり精神的な鍛錬が必要で、これが精神的なもんがなかったらこういうふうなことを言っても誘う、相手を誘うとか怒ろうとか尽きろうとか言うてもやっぱりそれ以前に技の練習もあるけれども、さらにそれ以前に精神的な鍛錬ができていなかったら難しい。だから武道は技の前に精神がある、技の前に心があると考えた方がいいのかもわかりません。この精神の鍛錬、相手に相手を圧倒する、相手に打ち勝つ、相手に圧迫感を与えるような精神の鍛錬、これが難しい。精神の鍛錬という言葉が分かって鍛錬が終わったんではない。やっぱり実際にやらんと、言葉だけで分かったと言うても精神の鍛錬にはない。精神を鍛錬しようとしたらどうしたらいいのか。これはやっぱり練習ですね。練習練習練習、これしかない。工夫工夫工夫、これしかない。このことができん限りは精神の鍛錬ができないし、精神の鍛錬ができなければ技は生きていない、生きていかない。単に頭の中で考えて分かったというだけになる。まあこれも誘いの一種かもわからない。一瞬に相手に動揺を与える、一瞬に相手の心を動かす、頭を動かす、体を動かす、これも広い意味で誘いかもわからんけれども、一瞬に相手の心を動かす、それと多分体が動く、例えば硬くなるのでも体が動くの一種、行動を起こすのも同じ。誘いの結果相手を動かす、心を動かす、体を動かす、こういうふうなことがやっぱり、まあ、誘いの一種、広い意味で誘い、これはできんとダメですね。それからこの間のナンバー24456あたりで言いましたが、疲れた場合でも当たる寸前まで相手を引き寄せるというか、待ってその当たる直前に動く、
たれた場合もない、刀で切られる場合もない、切られる寸前まで待つ、疲れる寸前まで待つ、こういうふうなことを練習しなくてはなりません。疲れる寸前に体かわされるともう相手としては何ともならない。切られる寸前に体かわされると何ともならない。ここまで引きつける。引き込む。その練習が必要。そのためには相手がよく見える、見えることが大事。その見える場合には精神の鍛錬が必要。恐れていたら早く逃げたい、恐れていなければ寸前まで待つ、待ったら当たる時も分かるんで寸前に体をかわせる、これできるかどうか。これこの間も244、5、6で実技説明していましたが、もう一回次回に実技説明したいと思います。でこういうことを私が言っているのは何も素手と素手の時のことを言っているではなし、素手と素手はもちろん獲物と獲物でも、あるいは素手対獲物でも全部同じことです。こういうふうに切られる、疲れる、打たれる寸前まで待って相手を引き込む、これをもう一度次回説明したいと思いますので、次回の実技でこれを見ていただきたい。それと、次回はさらに相手と衝突しない、具体的に言うたら押し合いをしない、引き合いをしない、これについてもまあ244、5、6である程度実技説明しましたが、まだどこまでお分かりかどうかわからないんで、もう一回次回の実技説明に入れておきます。これが分かれば指一本で相手を動かせるという技が分かってきます。要するに指一本の力で相手を動かすということが武道では必要なんですね。指一本の力いうのは全力500としたら、こんなもん 10ぐらいでやれば、10ぐらいで相手が横向きます。一応次回は、そういうことを実技で説明します。ぜひこの次の実技動画を見てくださいね。今日はガレー、トヨタ第一県へ車の、まあ半年点検と車に、どういうネズミ捕り対策の をしてもらいに来ています。これはまあ僕は思わずスピード違反なんか道路でしているときに事前に警告をしてくれるようなやつです。これなかなか高くてね、4万円します。税込み工事込みで4万円。
これで私がスピード違反をしているときに前方でネズミ捕りがあったら早めに教えてくれるということですね。まあ、できるだけスピード違反しないようにしているんだけど、ついスピードを出しちゃいますね。まあ、なぜ、もう私は86歳半、もうすぐ87歳に近いですけれども、去年安全、全ての安全対策ができている最新の車を買いましてね、ドライビングを楽しんでいます。ということで、今トヨタショップで、待っている間、皆さんにお話しします。今週の水曜日に実技動画を載せたいとこですけれど、今週の水曜日に第1回のコロナワクチンがある接種があるんで、運動を気に入られていますんで、多分皆さんに今日の説明と動画説明をするのが次の日曜日になると思います。どうかこれからしばらくの間、武道の理論説明を口頭だけでするとともに、同じことを実技でやりますので、両方を合わせて見てくださるように今後当分の間お願いいたします。それでは今日は終わりとします。